何を引き取って。はあ、私の人生って何なんだろう。まあもう、うだうだと鬱陶しい。とにかく今のお兄ちゃんは料理の邪魔なの。声が聞こえないところ、姿が見えないところに行って。ほら、アホ花咲、どうして電話に出ないんですか。もしかしてじゃないですよ、知らぬいのりです。そんなに喜ばしいことなんですか。そんなに待ち焦がれていたなら、電話くらいいつでも取れるようにしといてください。私が何回あなたに電話をかけたと思ってるんですか。当たり前でしょ。いつでもいいから返事をくれとか言っておきながら、電話したら出ないとか何なんですか。ほんと、あなたはいい加減ですね。とにかく返事をしますから出てきてください。会って話をしてくれと言ったのはあなたでしょ。公園で待ってます。来ましたか。別に私が何を着ようと私の勝手でしょ。うだうだと世間話をしても仕方ないですし、返答します。花咲、あなたの気持ちは嬉しいですが、私はあなたとは付き合いません。理由は以前に話した通りです。私は誰にも依存したくないし、
されたくもない。今までも、そしてこれからも、私は一人で生きていくつもりです。何か質問はありますか？でしたらどうぞ。面倒くさいからですよ。私は一人がいいんです。誰かと何かを共有しなくても十分に楽しいんです。誰かと一緒にいると気を使わなきゃいけないじゃないですか。それがすごく煩わしいんですよ。気を使わないともっとめんどくさいことになるんです。好き勝手する人のもとにはいらない火種が舞い込んでくるものでしょ。波風を立てないようにすることで関わり合いになりたくない人たちと距離を作ることができるんです。何がおかしいんですか？あれは、彼の発言が気に食わなかったからです。たとえ面倒なことでも行動すると決めた以上は最後までやる。そういうポリシーなんですよ。どこがですか？私だって時には感情で動くこともありますよ。でもそれが何だって言うんですか？誰だってそういうことはあるでしょ。その気持ちは嬉しいですけど、答えられないって。まあ、それは。理由がないです。